はい、こんばんは、トムランチです。賞味期限が1年前のビールをもらってしまいましたので、まあ、大丈夫でしょう。昨日から自分の動画にタイトルというか自分のチャンネルの名前、タムランチのギター部屋という名前をつけてやることにしました。オープニングも作ってねやったんですけど、なんでしょうね、なんかそういう怖さというかね、なんかその辺はなんとなくだいぶマスターしてきたような気もしますけども、今日はちょっとあれなんですわ、ある程度の時間車乗ってね、ちょっと移動しているのがあって、デジタル放送をつけながら行ったんですけど、そこでね、なんだっけな、名前忘れちゃった、なんかYouTube でギター動画出してる女の子が、有名アーティストさんとかにもフォローされて、再生回数が600万回を超えてなんていう、ネタをやってまして、まあ確か2曲でしたよ。なんだっけな、浮気されたけど好きって曲とかなんとか、知ってる人いますかね。まあちょっとカバーするつもりはないですけど、もう感性な歌は書けないですね。いや、いい歌でしたけどね、なんかもうドロドロした歌になりそう。自分で浮気ネタとか書いたらなんかちょっとリアルになりそうなんで、やりませんけど。でその子のインタビューもやってて、もう撮り方なんかね一緒ですよ、一緒。もうスマホだけで撮ってるってわけでね。で、特にマイクとかもなしで撮ったのを、その子は、その動画のアプリでエフェクトをかけてね、ちょっとこう響くような感じにして、それを自分はその手前のね、もう録音する段階でエフェクトをかけてるだけですしね、なんかね、いいんですけどね、もう前から言ってる通り別にそういう目的でやってるわけでもないですけども、なんかそういう話聞くとね、私のオリジナルでね、無駄なことっていう曲があって、それが実は所ジョージさんの世田谷一郎チャンネルでね、所さんも結構なペースで歌出してるんですけど、それ見て所さん、昔から好きなんですけど、改めてかっこいいなと思って、所さんのこと、イメージし作った歌なんですよ。でね、なんかの動画でね、その所さんの歌動画で、まだコメントがね、十何件のところの早いタイミングで見たんですよ。んで、喋ったかな、これ。どうしようかなと思ったんだけど、その自分の歌動画をもうアップしてたから、所さんのことをイメージして歌作りました、つって、その動画の、アドレスって言うんですか ?URL? リンクして、ね、貼り付けて、ここ、したんですよね。別に、ね、それでどうこうじゃなくてもいいけど、見てくれてると嬉しいんですけどね。もうすごいですよね。可能性としてはあるわけでしょ。だから、どういうきっかけでどうなるかわかんないんですけどね。いずれにしてもね、もうそんなのなんていうんですかね、そんなね、何百人とか何百回とか何万回とか、そんな世界ではいないので、ないですけど、から、自分の中の定規でしか測ることできないですけどね、それなりの、中途半端なものはね、中途半端っていうか、こう、適当なものはね、やらないようにはしたいと思いますけど、今日は、つよしさんのね、交差点、出しましたけども、いつかの少年の、あれは何 ?96 年かな、
なんやかんやあった後の復活ライブでのテイク僕やりましたけどね、まあカバーにしても何してもね、ちょっとリードギターが弾きたくてね、あれのね、薄井俊明さんの、完コピにはなってないと思うんですけど、なんとなくやりましたけど、まあ、あのタムランチのギター部屋と銘打ってやると決めたからにはね、まあ、別にやってる内容は変わらないんですけど、まあ、ちょっと気合を入れ直してやろうかなと思ってます。あとは、まあ、コロナがね、まあ、ちょっとね、歌のイベントとかに行けないっていうのは、まあ、それは自分の問題なんていいんですけど、やっぱね、仕事とかね、長引きますね。うん、なかなか回復しなくて、まあ、あのほら、雇用調整ね、助成金ね、まあ、うちの会社もやってんですけど、まあ、俺がやってんですけど、あの手続きとか、まあ、早い段階でやったんですけどね、まあ、とりあえず12月まではあの延長になるのかな、うん、ちょっとその辺のやつもね、やってもらわないと、本当にちょっとやばいですね。そういったこともあるんでね、心身のバランスが崩れがちですけど、気をつけましょう。まあ、自分の場合は、うん、今のところはね、あの、こういうのとかって紛らしてやってますけどね、これが本当にこういうのもやる気もないぐらいまで来たらやばいでしょうけどね、うん、まあ、あの、なんかそういう気晴らしができるツールを持ってるのは強みかなと思いますんでね逆にそのそれをやる時間とか、心理状態なわけですから、まあ、そこはもう乗っかっちゃって、やっていきたいと思います、はい、ということで、はい、ちょっと動画の話とコロナの話になりました、まあ、うまくバランス取ってやっていこうかと思います。まあ、皆さんも本当にちょっとね、あの、こう精神的にこうバランスがね、取るのが難しいような方多いかと思いますけどもね、ちょっと僕もあのダークなゾーンに入ると結構、ね、そうなっちゃったりもしますんで、まあ、なんとかね、あの、こういう、まあ、こういうこれをやってるお仲間さんたち的にはまあそれでなんとか気持ちいい面では、ね、あの、上げていきましょう、はい、まあ、あの、私も人の自分のやるのもそうですけどあの、そういった方の、動画見たりするのもあのすごく、こう気分転換というかね、あの、有意義な時間を過ごさせてもらってますんで、まあ、自分のね動画もそんな風になればいいななんて思いつつやりたいと思いますんで、まあ、頑張っていきましょう。はい、ということで、今日はこの辺でお別れしたいと思います。それではおやすみなさい。